ここだけすごい明るい。うわすごっ。間違いで一回ストーブを消してしまって、うん。すげえ二燃焼ガスが。なんだって。めっちゃあ、臭い、ちょっと。めっちゃ熱い。なんか寒いな。入ってね。赤じゃなくて白くなってる。白くなってる。光ってるって感じね。もう6時でしたっけ？うん。ご飯の準備しますか。